東京ただいま帰ってきました。愛媛から昨日まで愛媛にいて戻ってきました。美味しいもの食べました。それこそ昨日鯛めしを食べました。さやかとりささんとえりさんとみんなで鯛めしを食べました。連れてってくれた。そう、昨日はジョンマイラブちょびっと一瞬だけ出演したんですよ。新しい鉄ですっていうことで3人サヤリンとルンバと3人揃って挨拶だけさせてもらって恐竜ダンスを踊って帰りました。もう本当に私2週間くらい愛媛にいたのでずっと、もう寂しい、愛媛大好きになってたから寂しくなっちゃって戻ってきて、自分が今愛媛にいないっていうのがなんか考えられないくらい寂しくなっちゃって、舞台のみんなにも会えないのも本当に寂しくて、寂しい。愛媛ロス&ジョンマイロブ、ジョンマイラブロスになってます。連鉄に決まりました。そう、リサさんがね、だからみんながね、連鉄がいい連鉄がいいってみんな連鉄推しだったので、そう連鉄にしました。だから吉鉄派少なすぎたというか全然いなかった。みんな、あ、絶対連鉄がいい、連鉄かわいいじゃんみたいな感じだったので連鉄にしました。ジョンマイラブロス早い、早くもまだ始まってもないのに公演、もう愛媛とジョンマイラブのみんなが大好きすぎてもうロス。え、本当にそれこそルンバとかもう毎日一日中ずっと一緒にいたんですよ。一緒にご飯食べてみたいな、稽古中もずっと一緒にいてみたいな、もうプロだからルンバはジョンマイラブの本当に何から何まで教えてもらってて、一日中ずっと一緒にいて、で一日中ずっと稽古でも一緒にいたのに、稽古から帰っても一緒にもう何時間も語り合ってみたいなことをしてたんですよ。だから本当に急に一緒にいなくなるのが寂しすぎて、昨日も今日も電話しました話してた、今日の公演どうだった、お互い寂しすぎて電話で話しました。ハケそれ泣きのね。みんな配信とか見てくださってました。昨日また配信あるよね。10、11いつだったっけ。私も見たい。なぎなた、あ、ちょっとは慣れてきたかなって感じありますね。なんかもともと本番で使うなぎなたより重い棒で練習してたんですよ、ずっと。で愛媛に行ってあの本物のなぎなたを持って、いやそれでも扱いはまだ薄いし、 今でもまだまだかっこ悪いけど、かっこよくできないけど、やっぱルンバとかサヤリンの稽古とか見てるじゃないですか。2人は経験があるからやっぱもう全然違うんですよ。本当に何から何までかっこよくって、あ、全然だなって思います。でも比べちゃうけど、そのすごい、なんだろう、あー全然ダメだ、なんだろう、ネガティブな方に捉えるというよりはすごい2人とも勉強になるというか、参考にすごい、あ、
こういうこともありなんだっていうのをすごい気づけるのでいいですね。11日か、配信11日にあるんだって。私見れ地味に見れないかもしれない、時間的に。みんな11日の配信ぜひ見てください。豆できないな。確かにできたことない。筋肉痛にはバリバリなるけどね。一回その周りのみんな木刀でいつも素振りをするんですけど、私はそれに合わせてなぎなでで素振り的なのをしたことがあったんですけど、もうぐっちぐちでした。なんかやっぱ僕とそうなんだろう、そうやったんですけど、終わった瞬間100回110回とかくらい素振りをしたんですよ。終わった瞬間バタッて倒れました。きつすぎて。カレンちゃんも上手になってるよと昨日お岩さんが言ってたよって。いや嬉しすぎる。マジですか？ガチ？お岩さんは盾の指導をしてくださってる先生なんですけど。マジか、嬉しい。マジで。でもちょっとは成長したと思います。最初は本当にもうふにゃんふにゃんだったので、私いまだになんか力がないんですけど、そう多分最初ももっとふにゃふにゃってとか、ああどうなることかと思ったと思いますよ。だからそれに比べたら今ちょっとは成長してると思うけど、まだまだねここから頑張っていきたいですね。もっと極めていきたい。そんな感じですけど、めっちゃ眠た。めっちゃ眠たい。寝そう。今日はずっと喋っとかないと寝ちゃいそう。そう体力、私は今体力をつけないとね、一番歌のために。イエーイ。9月22日に初日を迎えるので、22から26まで出演するので、ひとまず9月はまだお席も空いてるので、ぜひ来てください。愛媛まで愛媛までぜひ来てください。待ってます。とってもいい舞台なので。私も昨日4期の初日を見させていただいたんですけど、出演する前ね、最後ちょびっとだけ出演したけど、あの漂流ダンスだけ、めっちゃ感動しちゃいました。なんか一緒にやっぱり4期ガラッとキャストが変わって、すごい今日もめっちゃジョンマイラブの話ばっかりしててあれですけど、4期でキャストさんがガラッと変わって一気に若くなって、一緒に稽古をやってきた期間が長かったから、もう登場した瞬間からすごい感動しちゃって、うるっときちゃいましたね。そうパンフレットもねあれですからね、まだあれだけどそのうちですから、皆さんぜひ待っております。いやーてかもう今9月っていうことがびっくりだね、本当にびっくりじゃない。9月8日、9月に入って1週間以上経ってる。涼しくなってきた、だんだん。やっぱり夜とかはほんと涼しいですよね、特に。
ね、前髪伸びたよね。なんか前髪やっぱ長いないとちょっと大人っぽくなります。より。めっちゃ眠いんだけど、なんで今日なんでこんな眠いんだ。そういうもう遅いからかな。わあキラキラ。でもなんか愛媛いる時毎日7時までには起きてたんですよ早起き。何時に寝ても7時までには起きてたんですよ。だから東京に戻ってきてもその生活を崩さずにと思って、今日も早起き、まあ、早起きです私にとったら、まあ、7時健康的な。早く愛媛に行きたい早く愛媛に行きたい。みんなに会いたい。早く寝る日もあれば遅く寝る日もあれば。確かに私がもうジョン・マイ・ラブ出演初日迎える時はもう9月末あたりだからね、だいぶ涼しくなってそうですよね。絶対カメラ持っていこう、写真撮りたいいっぱい。でもこれまではずっとメンバールンバかサヤリンがいたから、もう次から一人なん、メンバーは一人なんだって思うとめっちゃ心細いです。寂しい。寂しいよ、一人でやっていけるから。うん、よかった。本当に愛媛に行く時は本当に行きたくなかったんですよマジで今となってはいいけど、正直めちゃくちゃ行きたくなくて、なんだろうね、舞台は楽しみだったけど不安要素が多すぎて、もう絶対無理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 、私なんか無理無理みたいな超ネガティブ人になってて、ああ本当に行きたくないって感じだったんですけど、今となってはもう早く愛媛に行きたいくらい。そう、他の客さんと仲良くならなきゃと思って、私7日までいて、では稽古7日までは稽古でずっと一緒にいて、でも次の私の初日22日まではもうガバッと開くんですよ。そこまでここまるっと一緒に会えないってなって、それはやばいと思って、この7日までに仲良くなんないとって思って超焦って、やっぱりその実際の仲の良さとか人間な関係性って本当に実際役にめちゃくちゃ響くので、とにかく仲良くならなきゃと思ってめちゃめちゃ頑張りました。私めっちゃ人見知りだから普段の私とは考えられないくらい頑張りました。うん、仲良くな頑張って仲良くなりました。だいぶ距離は縮まったと思う。でも本当にみんなやっぱりなんだろうな、でもほら今回から新しく出演するって方も多かったし、割と年が近い
人が多いというか、みんな同年代の人ばっかりなので割とすぐ仲良くなれたかなと。でも本当に東京で稽古してる時とかはみんなと一回もまず名前と顔もあんまり一致しないみたいな、ほとんど喋ったことなかったんですよ、マッチで全く。で愛媛に来てもしばらくはいみたいな、すいませんみたいな感じでした。だからやばいと思って超頑張って距離を縮めました。一番仲いいの誰だ。でもみんな本当にみんな同じくらいかなこの人と特にみたいな。でもその聞くの逆の出口ほのかちゃんは一番最初に仲良くなった。女の子たちとはそれこそマーズも一緒に行ったし、仲良くなったかなって思いますね。かわいい、みんなかわいい。みんな距離あの年近い。タマさん大好き私。タマさんと距離縮まったと思います本当に面白く、早くタマさんの手料理を食べに行かないとです。私はだけど本当に私はタマさんにすっごい嬉しいお言葉をいただいて、いつか話す日が来るといいなと。初めの方は本当に緊張してたんですよ。めちゃくちゃすごいじゃないですか。やっぱもうすごいめちゃくちゃすごい方だから本当に緊張してたんですけど、まあ未だにちょっと緊張する時はあるけど、そうめちゃくちゃ皆さんいい方で本当に温かいから大好き。でもしばらく本当に初日、私の初日22とかあたりまでもうずっと会えないからみんなに、それが結構きついというか、私しばらく会わないと仲良くなった人でも距離作っちゃうようなタイプなので、そう良くないんですけど、本当に良くないんですけど、久しぶりに会ったらめっちゃ緊張みたいな。この前まで仲良かったのに、仲良く話してたのに、久しぶりに会ったらすごい距離作っちゃうみたいなタイプなのでちょっと心配ですけど、そんなことないように頑張ります。うん、でもやっぱりサイリンとかは、なんでもそうだけど、サヤリンとか本当に全然稽古期間がマジでなくてかわいそうなくらい、でも信頼あってこそだろうけど、サヤリンは全然他のキャストさんとあんまり話してないから、まだ会って間もなくて、だからすごい本人はめっちゃやばいって言ってました。そう、あの人はコミュ力あるから。もセイリンはもう本当に1年ぶりくらいですよ。久しぶりだったけど、この間ちょっと稽古してるの見たけどそんな久しぶりだと思えないっていうくらい、やっぱでも長くやってたから体に染みついてたっぽくてすごかったです。さすがさすが、みんなすごいみたいな、よく覚えてるねみたいな、すごいスムーズに進んでてすごかった。そう、私本当にダメなんですよ、人見知り、極度の人見知りすぎて、だからこの間を埋めようとみんなになんかめっちゃ意味のない LINE とかを送ってます本当に
いやでもやっぱり役によなんといってもすごい響くんですよ。キクちゃんとか、あのまあそうです、やっぱりねすごい響いちゃうからとか、そう、仲良くなるって実際の人間関係ってめっちゃ大事だなって思いました。最初はやっぱ本当にやってても、演技最初やっててもめっちゃ仲いい役なのに、あんまり話したことない時は演技にも心の距離が現れてて、実際に仲良くなってくるとやっぱやりやすかったりっていうのがあったので、ね、万次郎さんも途中で変わるからね、それも、ね、なんかドキドキ。でも私はまだ初日をまだ迎えてすらないので、そうですね頑張ります。頑張る、不安だけど頑張る。小原さんめっちゃ変な人めっちゃ変な人、面白い。イエーイ。ずっとジョン・マイラブの話しちゃう。絶対さ、いやだからみんなぜひ見に来てください。本当に待ってます、待ってる。絶対来てください教養絶対来てください。変な人、でもなんかハツカがさ、なんか前回3期のメンバー、3期のキャストさんの方に、私吉田がどんな人かって聞いた時にすごい変な人って言ってたらしくて、そう、ハツカが変な人って言う人なんて相当変な人だぞってみんななってたらしくて、ハツカが私のこと変な人っていう周りみんなに言ってたせいで、私は変な人って思われてます。そう、24日が見に行くよ、やったー、待ってる。お互い様、ハツカも変な人だからね。そう、ハツカが変な人って言う人なんて相当変な人だぞってみんななっちゃってたみたい。そんな感じ。私は変な人じゃないと思いますけどね、自分で。変な人って。20日無事手術も終わったみたいでよかったですね。お疲れ、お疲れん、よかったよかった。なんか本当に、うん、でもみんなびっくりしたよね、絶対。本当にすごい、あんな怪我の中、ジョン・マイ・ラブも千秋楽まで頑張ってたし、ライブも出てたしって、びっ
くりだよね、後から聞いてさ。ね、リハビリも大変だろうけど応援しましょう、みんな。なんかさ、ジョン・マイ・ラブの20日知ってるよみたいなメンバーで動画撮ってたじゃないですか。ぼっちゃん劇場さんの公式ツイッターに載ってた動画なんですけど、あれのお返し動画を20日がくれてたじゃないですか。あのひろゆきさんの動画で返してきたのマジ面白かったんだけど、さすが20日って感じ。ね、ほんとあったかい人が かたかったですよ。応援しましょう。やばい、ほんと喋ってないと眠くなっちゃう。何時まで配信しよっかな。え、もう、35分、早っ。え、早すぎる。10時くらいまで。いや、久しぶりだからしたい。ずっと配信したいと思ってたけど、なかなかなんか忙しくて全然できなかった。目が半分しかいじゃない。マジマジですか。眠いけどまだまだ配信しときたい。最後に配信しても私いつだろう。でも本当に別に話すこともそんなない。毎日愛媛にて稽古しかしてない毎日だったから。何かありますか。逆に皆さん何かあります。いや、寝ないです私は。セーブないし、9月3日ぶりのマーズに行った日だ。初マーズ。私の初日の日って何時公演なんだろう。14時。まずぜひ行ってください、皆さん。愛媛に来たら。私がツイッターに載せてたカフェですとマーズさん、ずっと行きたかったので。なんか今までジョン・マイ・ラブ出演してたメンバーのみんながそう載せてて、私も絶対行きたいと思ってたから、そう行けてよかった。ガールズみんなで行きました。楽しかったな。チキンカツめっちゃ美味しかった。本当に一番小さいキッズサイズを食べたんですけど、
めちゃくちゃ美味しかったな。なんかすごい、みんなレギュラーサイズすっごい大きいんですよ。このくらいで伝わんないが、めちゃくちゃでかいんです。考えられない、あれを食べれる人の胃袋が。ファンの方とかでも食べた方いるよな。考えられない。私あのキッズサイズでちょうどいいって感じだったもん。やばすぎ。マーズのママさん優しかった。可愛くて優しい。うん、22日初日10時半公演。10時半公演なの？じゃあ朝からだね。みんな朝から盛り上がってこうぜ。待ってますよ本当に。熱っ。9月22日から、9月22日10時半からジョンマイラブ私の初日を迎えます。愛媛男子のぼっちゃん劇場にてお待ちしております。多分お席もまだまだ空いてるのでぜひ来てください。マジでいい舞台だし本当に楽しいので本気で待ってます。来てください。来てください。待ってます。わーい。ね、そっ、帰りとかに、そのついでに、ついでというかその流れでぜひマーズさんにも行っていただいて、みんなメンバーみんな行ってる。そこからそうそう10時半だからめっちゃ朝早いんですよ。体ちゃんと起こしとかないと。頭もセリフとかすごいさ噛んじゃったらどうしようっていう心配がめちゃくちゃあるんだけど、だって初で、初、いや初日10時半ってすごいすごいな。マジか。ちょっと10時半って今知ったからさ、ちょっとってなってるんだけど、今全然14時の気持ちでいたんだけど、マジか。マジか、余裕ない感じある。マジか。絶対前日寝れないと思うんだよ、緊張で。やばいな、今考えるだけでも怖いわ。頑張ります。皆さんぜひ来てください。ぜひというか絶対来てください。待ってます。うん、そうそう、画面曇ってますか。お、変わらないか。質問タイム、急な、なんか寝てください。今日何曜日？今日何曜日なんだ。夢で車の運転しても、確かに、いや、しようと思ってました。この間しようと思ってた日があったんだけど結局できず、いつかね。
姫を車で旅したいですね。運転、でも運転自体を最近全然してなくて、やばいです。でも愛媛ってそんな交通量多くなさそうとか、のびのびとできそう。みかん食べてないですね。愛媛に行ってみかん食べなかったわ。まあ、鯛めし食べれたんで満足なんですけど。おお、ああ、ありがとう。10時22日。おお、そうね。ぼっちゃん劇場近くのマック行きました。女の子たちで行った。ルンバはいなかったけど、なんかでも本当にあの稽古前に女子みんなで行ったんですよ。女子タマさんとルンバはいなかったけど、それ以外の4人、ほのかと葵と千里と私で4人で行ったんですけど、マジでお腹いっぱいすぎてすぐ結構ギリギリまで食べてたんですよ稽古前の。みんなでね、うーってなりながら食べました。食べた。そう、マックがある。あ、それな、月見バーガー始まる今日からだっけ。マックの月見バーガー食べたい。月見パイみたいなのありますか。月見パイもある。今年なんかすき焼きなんとかもあるんでしょ。月見のたい食べちゃうんだよね。なんか月見パイある。やった、嬉しい。月見パイが一番好き。あれを食べれれば私は満足。うわ、絶対食べたい。マジで食べよう。いやー、いいね、月見の時期だね。お月見、いやー、今9月ってさ、ちょっと受け入れられないんだけど。まだ8月気分だけど、本当に9月なん。悔いだね。秋だよ、秋。9月って秋だ。一気に秋来ましたって感じがある。まあでも今日とか涼しかったし、ね、9月かー。まあ9月はひとまずジョンマイラブ初日を迎えるので、それを乗り越えてって感じですね。そしたらもうすぐ来月やってくる。10月が武道館ライブもあるし、お話し会とか始まるしね。いやー、頑張るんば頑張るんば。いや、そう、そんなことをやってたらもう今年が終わっちゃうという。いやー、なんか去年より早い気がする。今年終わるの、まだ終わってないけど。しまなみ海道、私は自転車で釣りをサイクリング、最高。サイクリングしたいんですけど、瀬戸内海、しまなみ海道いいなー。焼けそう。なんかさ、愛媛の美味しいご飯屋さんとかいろいろ書いてある本をさくれてさ、ルンバがなんか劇場のその辺にあったやつ、これあげるよって言われてもらったんですけど、ちょっといろんなとこ行きたいですね。美味しいご飯を食べ尽くしたい。